連勝ということで、昨シーズンは早めにシーズンを終えて、今シーズンに向けて、さまざまなトレーニングを重ねてきたダルビッシュ。井口さんもそのダルビッシュの挑戦の度合い、取材をしていただきましたけれども、はい、どういうふうに受け止められましたか。今年のその進化というところでは、やはりこうカット、スライダー、スイーパーというところを打者から見づらくいかに作るかという、はい、まあ、そういうことを話してくれましたね。まあ、やはりこう出所が少し変わってくるとバッターも分かりやすいので、まあ、その出所をリリースするポイントというのを、返しにこの3球種をしっかり投げたいという話はしていました。2年ぶり4回目のメジャーリーグの開幕を務めるダルビッシュ有は37歳、日米通算200勝まであと4勝と迫っています。いましたか、いいの。あら、あ。